はびこれ。ふっふっ、それ諦めて。ちょっとビリビリ。や、三。と。ね。へ、はびこれ。へ。信頼カード。もう逃げ道はないよ。逃がさないわよ。ついてこれるかな？三。と、ウサギ伯爵、出撃。諦め。逃がさないわよ。はびこれ。ちょっとビリビリさせないとね。やみつきにな。いや、逃がさないわよ。はびこれ。ちょっとビリビリさせないとね。逃がさないわ。許さない。雨のような矢を。震えなさい。芽生えよ。逃がす。いや。三。逃がさないわよ。諦めて。逃がさないわよ。
頼んだわよ。ちょっとビリビリさせないとね。の魔術師、オイラたちを待ち伏せてたのか。いや、奴らはただ遺跡周辺。そんな簡単な装置とか混沌の。少なくとも俺がこの地、奴らは遺跡。しかし、じゃあどうしてさっき捕まえて。もちろんは、ただその真相を言い換えれば、アビスの魔術師は拷問な。ここで時間を。頼んだわよ。もう逃げ道はないよ。早く投稿しな。ちょっとビリビリさせます。そんな乱暴はやめて。はっ。
逃がさないわよ。頼んだわよ。ちょっと何逃がす。避けれない。いた。サボらなければよかった。逃がさないわよ。ウサギ伯爵、出撃。ちょっとビリビリさせないと。行くぞ。逃がさないの。頼んだわよ。ちょっとビリビリ。ビレナさん。逃がさないわよ。ドドン。ここ一帯はアビスの町。この世に偶然など、あの酒場で貴様が現れたのと同様に気にする必要。アビス教団と遺跡種、同じ樹木より生えた樹木。え、奴らは皆。え、カンルイヤだって。そうか、アビス教団と遺跡守衛はカーン・ルイヤ。でも、あ、そうだ、旅人にも説明しなきゃな。カーン・ルイヤっていう国は、お、記憶。ふん、人は誰し、しかし貴様に話す意思があるのならば聞こう。貴様が見たカーン・ルイヤとはどんな光景だった？あの時の話に、そ、どうやら、そして貴様、カーン・ルイヤの滅亡？貴様たちが、どうやらこの、つまり、そしてその、その話なら、そうか、貴様が目覚め、しかし今、そういえば、モンドやリック、それって、妹さんを探す、なるほどな、カーン・ルイヤに、カーン・ルイヤは、あれは人類、神が、そして貴様、それって、500年前、人類の、そんな、歴史の本にも。ふん、このまま過去のこと、まずは先。よよ、
とく。手のごとく、エア、行くぞ。この世界も俺に答えているのか。魔術師がいるぞ。さっき遺跡守衛は全部カーン・ルイヤから来たって言ってたよな。それってカーン・ルイヤには守らなきゃいけない遺跡がたくさんあったってことか。いや、遺跡守衛という名は現代人がその印象から勝手につけたものだ。500年前の人々はそう呼んでいない。現在は遺跡守衛などと呼ばれているが、当時のカーン・ルイヤでのコードネームは幸運鬼だ。幸運鬼？変な名前だな。貴様たちが考えているものではない。幸運鬼とはあくまでもコードネーム。当時のカーン・ルイヤ人は兵器にコードネームを使用していた。土地は農具で耕すものではない。鉄と血で争奪するものだ。この理念をもとに幸運鬼が誕生した。鉄と血で土地を争奪？カーン・ルイヤ人が言う土地ってなんだか不穏な雰囲気がするな。うん。カーン・ルイヤが滅亡、長い時を他の滅び、なんかかわいそうだ。これ以上深、何はとも。ハヤテのこと、しびれさせちゃうわよ。頼んだわよ。百発百中。三、ドドン。ちょっとビリビリさせないとね。やと、さらば。はびこえ。粘りを。
ドドーン。ちょっとビリビリさせないとね。ウサギ伯爵、きつく、もう逃げ道はないよ。逃がさないわよ。ちょっとビリビリさせないと。そんな乱暴はやめて。逃がさないわよ。おそらく奴らの子でも敵の進行を待つ運命の初期。どうやらアビまだ初期段階。運命の初期、確かにダイン今読んでいる。どういうこ、一言でいい、渦の魔人。あのでもオセルに何をし、その事件に結果を見れば、この前はアビスはこ、いや精神のか、そまさかアビス教団のやつら。今となってはだが、アビどうやら汚れた逆さし、そして最古の、そうだ話が、ああメッセージ、天空の島にあるカムクラを揺るがす力を、でも最古の子、ああ大聖ドイン、気にするな。ビリビリさせないとね。早く投降しなさい。はびこれ。試合百発百中。いや。三。行くぞ。よ。いった。頼んだわよ。逃がさないわ。ビリビリさせ、さらばウサギ伯爵出撃、はっ、はびこれ、
逃がさない。もう逃げ道はないよ。ちょっとビリビリさせない。逃がさないのよ。と、はっ。のごとく。きちんとしまっておこう。のごとく、エア。よっ。
私はモンドの飛行チャンピオンなんだから。Мы с ним.